はい、餌やりです。餌をお家からあげます。あれどこ行ったんですか？落ちた。何してんの？育てるのカエル。うん。餌の時間です。ね。おお食べた。これおもろいな。はい。また餌です。これは何かな？ボケてますね。よし、オッケーオッケオッケーです。はい、どうぞ。ー。あ、隠れた。大丈夫、大丈おお。お、あれ？夫。おう。こちらあれ塗り込むやつちょっと準備しな。あ、準備します。いけんやん。何やんの？キングの餌。食べんのそんなん。はい、キングの餌です。何でも食えます。あれ？虫の方がいいんかな。虫やな。食べとんの？虫食べるんですよ。だって取んのかな？じゃあ金魚の餌。食べんの？しまいに親子で来るようなんじゃん。これ2匹取ったの？おお、うまい。何回目これでYouTube。はい、もう一回。はい、どうぞ。おお、お腹すいたな。うまいこと食いよんな。お腹すいてんな。そんなんで見えないのか。全然見えないのか。でっかい。おおおお、やっぱ虫やね。虫やね。これ食べっかな。なにこれ。あ、食べっかな。おおおおお。何食った？なんか。金分のちっちゃいの。そう。加えた。加えてる。加えました。金分のちっちゃいの加えました。どうすんねやほんで。食いなさい。あかんな。お、飲み込むか。おい。今日の最高やな。まだ口が開いてます。まだ口開いてます。喉に詰まった。大丈夫ね。どうしようんですかね。ちょっと大きすぎた。お食べましたね。食べました。はい。